7番線から東海道線熱海行き発車いたします。閉まるドアにご注意ください。ドア閉まりますよ。ドア付近お立ちのお客様、閉まります。本日台風19号の影響をもちまして、上野東京ライン高崎線、宇都宮線、常磐線におきましては、東京駅からの直通する列車終日中止いたしております。本日は上野駅折り返し始発点となっております。上野東京ライン、宇都宮線、高崎線、常磐線ご利用のお客様におきましては、3番線、4番線、上野東京ライン高崎線宇都